皆さん、こんにちは。EPG の日本語パトシャラにどうぞ。私はネル大学のカナアニタと申します。今日の授業の題は古事記です。このモジュールは古代の日本文学の一番古い作品についてです。古事記とは何か。古事記は日本文学の最古の古典のことです。この授業では古事記の情を通して古代の日本人の心や価値観をより理解してみましょう。文字のない時代に日本人はいかに漢文で文学を書くことができたのでしょうか。そして漢字を利用して和文の書く試みをした小野安丸はどれほど苦労したのでしょうか。さらにこのモジュールで勉強するのが高等伝承から文字表記という画期的な時代への変化のことです。その上、神話、歴史などを語るこの作品は一体なぜ書かれたのでしょうか。その目的について学びましょう。実は天武天皇という日本の第40代の天皇がいろいろなことを意識して今までの歴史的な事実には間違いが起こっていることを痛感しました。それで宮廷に稗田のあれという語り部の人を呼んで、お前は親から受け継がれた、そして覚えてきた物事をしっかり語りなさい。それから小野安丸という人物は稗田のあれが語ったことを全部一字一字記しました。このようにできた古事記という本は3巻からなっています。このように小野安丸によって編纂された古事記は712年に完成しました。上中下からなる古事記に小野安丸によって書かれた条文があります。奈良時代に日本語の文字がまだ発展していなかった時代ですが、奈良時代に日本語の文字がまだ発展していなかった時ですが、日本人は漢文を使って文章を書きました。漢文というと中国の文字のことです。漢字を使って文章を書くには散文も韻文もありますが、古代の文学に漢文を利用して書かれた優れた詩集があります。特に漢詩には海部荘や文化修礼書といった作品があります。しかし小野安丸は漢文を使って和文を記す時いろいろな問題を直面しました。ですから変体漢文を利用して古事記を記したのです。変体漢文というと漢字の音読みと訓読みの両方を混ぜて文章を書くことですね。古事記の第一巻に神話的な部分が多いです。日本の神話、伝説、歌謡などの高等伝承の記録があります。この上の巻は神代の巻とも呼ばれています。地球の始まりや日本列島の誕生、
アマテラスの大神の神話などがその幾例です。神話の時代に続きまして、内容は歴史代に移ります。第2巻と第3巻は、神武天皇から第33代目の推古天皇の時代まで及びます。それぞれの天皇について、その時代の歴史や主な出来事の記録があります。このように、神話の時代から現地で時代を通して歴史代の流れを一貫した形式で統一して次の世代に伝えようとした小野安丸の試みです。つまり天孫降臨のことです。いかにアマテラスの大神の孫である人気の御事が高間原から日向の国にある高千穂の峰に降りて天下を治めましたということを語っています。小野安丸は古事記の序に何を述べたか。小野安丸はその序文に大和の国の建国神話、天武天皇と古事記との関わり、そして元明天皇に古事記の献上について述べました。特に神々の誕生、国土の形成、天皇系の神話について次のように述べています。元来すべてのものは混沌として天地万物が曖昧な状態であった。その生命の兆しと形はまだはっきりと現れていませんでした。それは何とも名付けようもなく、どういう働きをしているのかも誰も分かりませんでした。その始まりの姿を知る人も誰もいなかったのです。やがて天と地が初めて分かれるんです。その次、陰と陽が分かれて2つの神、イザナギの御事とイザナミの御事が万物の創造の神、つまり親となりました。上記のように小野安丸が大和の建国神話に触れて伝統を掲げる天皇のことをたたえます。日本の文字がないとき、漢字で和文を書いた日本人の試み。ご存知の通り、古事記が天武天皇の勅命によって作成されました。天武天皇が祖先の系図や昔からの言い伝えに誤りが生じていることを大変心配しておりました。ですから、日枝のあれという語り手に天皇の系譜に関する正しい情報をしっかり語るように命じたのです。日枝のあれが
語ったことを安丸がよく整理して変体漢文を使って書きました。日本独自の文字がない時代、古事記を書く際、小野安丸がいろいろな問題を直面しました。結局、音読みと訓読みを合わせて変体漢文で和文を書くように努力しました。さまざまな努力をした上、元明天皇に古事記を献上しました。このように古事記が成立したのは712年1月28日です。皆さん、この図をご覧ください。日本は八百万の神々の国とも言われていますから、すべての神々のことをまとめるのはとても難しいかもしれないが、一番上にあるのは天照の大神です。そしてその孫である人気の御事は足原の国に降りて大和の国を治めました。その子孫である神武天皇は日本の歴代の最初の天皇とされています。天武天皇と古事記の関係について、なぜ天武天皇は古事記と日本書紀のような古典を作成するように志したのでしょうか。ここにおいて天皇が私の聞くところによれば、書紀に伝えられている定義と本字はすでに真実と違い、偽りが多く加えられているということである。今のうちにその誤りを改めなければなりません。幾年も経たないうちにその本旨は消滅してしまいます。この定義と旧字はすなわち国家組織の根本原理となるものですから、天皇政治の基礎となしています。それゆえ定義を宣録し、旧字をよく調べて偽りを削り真実を定め、後の世代に伝えたいと思うと仰せられました。この時、舎人がありました。姓は比叡だ。名前はあれ。と申し、年は28歳でした。人柄は賢明で、一度聞いた話はよく暗唱し、一度見たものには忘れることがなかったんです。そこで天皇はあれに定義と仙台旧字とを読み習わせたのですが、私が聞く噂によると、時世には移り変わりがあるので、定義と旧字はすでに真実と違い、偽りが多くありそうです。今こそこの誤りを改めておかないと、幾年も経たないうちにこれらの書物に書いてある真実が滅びてしまいます。実は
天武天皇という日本の第40代の天皇がいろいろなことを意識していて、歴史的な真実には間違いが起こっていることを痛感しました。それで宮廷に平田のあれという語り部の人を呼んで、お前は親から受け継がれていた覚えてきた物事をしっかり語りなさい。そして小野安丸は平田のあれが語ったことを全部一字一字記しました。そして漢字を利用して和文の書く試みをした小野安丸はどれほど苦労したのでしょうか。この世界の始まりにおいて混沌とした天地万物の元がとうとう降りてきましたが、すべてが曖昧でした。その生命の兆しと形はまだはっきりと現れていませんでした。それは何とも名付けようもなく、どういう働きをしているのかもわからない。その始まりの姿を知る者は誰もいませんでした。しかし、やがて天と地が初めて分かれると、御柱の神、つまり天の中主の神、高み結びの神などが創造のことを始まった。ここで陰と陽が分かれ、二柱の神、イザナギの御事とイザナミの御事がすべてのものの創造の神、つまり親としてみなされました。その後、イザナギの御事は亡くなった妻のイザナミの御事を追って黄泉の国を訪れました。地下にある黄泉の国へ行って再び足原の国、つまり地上に帰ってきました。そしてみそぎのために目を洗いました。その時、左の目から火の神、つまりアマテラスの大神、右の目から月の神、つまり月読みの神が現れました。さらに体を洗った時、そこから多くの神々が現れました。このように天地万物の始まりは奥深いですが、言い伝えによって国土を身ごもり、島々を生んだことを知ることができます。また世界の始まりは古いですから、先代の聖者の助けにより、いかに神々が生まれ、人々が成り立った。そしてこの世のことを知ることができます。人気の御事、つまり天孫降臨。私たちはまことによく知るのは、アマテラスの大神を招くために鏡をかけた話。玉を噛んで吐き出して拝みを作り、その後高等に永遠に受け継がれていた話。剣を噛み吐き出して女神を救った話。スサノの御事がオルチを切り、その後よろずの神々が生まれて栄えた話などなどがあります。そして神々が天の安川の河原で会議した結果、大国主の御神に国土を譲るように説得した。これによって本の人気の御事が
天皇の先祖として初めて高千穂の峰に降りて、つまり天孫降臨のことをなさいました。近代の末期である貞観に続きまして、歴史代の天皇中下観に大型書き記しました事柄は、天地の始まりから大張田、つまり推古天皇の御代にわたっております。それで雨の水中主の神、彦渚竹浮かやう武器会津の御事までの記述を上巻とし、神山と言われびこのスメラミコと神武天皇のこと、本田、つまり王神天皇の御代までの記述を中巻とし、大佐々のスミラミコと、つまり仁徳天皇から張田の大宮、つまり推古天皇までの記述を下巻とし、合わせて3巻に記して謹んで献上いたします。天武天皇と古事記。天皇が私の聞くところによれば、承継に伝えられている定期と本事はすでに真実と違い偽りを多く加えてあるということである。今のうちにその誤りを改めなければ、幾年も経たないうちにその本当の真実は消滅してしまいます。この定期と給仕は、すなわち国家組織の根本的となるものです。元明天皇と古事記。天武天皇の次の天皇、つまり41代目の持統天皇と文武天皇がその編纂にあまり関心を示しませんでした。そして第43代目の元明上帝の時代にやっと古事記の編纂の作業が復興しました。ここにおいて陛下は給仕が誤り違っているのを惜しまれ、戦記が誤り乱れているのを正そうとなされ、711年、私、安丸に平田のあれが読んだ勅命の給仕と宣録して献上せよと仰せつけられましたので、私は謹んで仰せのままに事細かに再録いたしました。漢文を使って日本語を書く小野安丸の試み。平田のあれが語ったことを小野安丸が整理して変体漢文を使って書き表しました。しかしながら、いにしえの時代は言葉もその意味も共に飾り気がなくて、文章に書き表しますと漢字の表記が困難でございます。すべて訓だけを用いて記述すると、漢字本来の意味と我が国に古くから伝えられる言葉の意味とが一致しない場合があります。しかし、そうかといってすべて音を用いて記述すると文章が大変長くなります。そこで、ここではある場合には一つの文の中に音読みと訓読みを混ぜて使用し、ある場合には一つの事柄を記すのに
すべてこの読みを使って書くことにしました。そして言葉を意味の分かりにくいものには注意を加えて分かりやすくしました。考え方の分かりやすいものには特に注意をつけませんでした。名前においては帯を正しと読むような類の言葉を使いました。従来の記述をそのまま使用しました。このように奈良時代の官僚であった小野安丸は天武天皇、持統天皇、元明天皇の三代に仕えた学者でありました。古事記を編纂した上、日本書紀の編纂にも貢献しました。ちなみに日本書紀に前書きがないため、小野安丸が書いた序は両方の長所に共通することとも考えられています。しかしながら、古事記は文学作品とみなしていることに対して、日本書紀は純粋な歴史書として評価されて、奈良時代の立国史の初めの師匠であります。皆さん、今日の授業では日本人の考え方や価値観をお分かりになったでしょう。今日も伊勢神宮で祀られている天照の大神は日本人のすべての人の親とされています。その理由もお分かりになったでしょう。さらに岩屋の前で大騒ぎしたことは祭りの由来であるということもお分かりになったでしょう。日本の神道の主な概念である大急ぎのこと、汚れのことも理解したでしょう。このように古事記では日本の古代のヒーローとか主な人物についての知識を深めることができます。日本語の学習者として仮名の由来もお分かりになったと思います。さらに古事記の最後に取り扱われている推古天皇は日本で仏教の普及に力を入れたこともインド人にとっては面白い事実ではないでしょうか。最後に当時の文学作品に陰文と散文が混ぜて書かれたことも面白い事実ですね。日本書紀にも古事記にもたくさんの歌も含まれています。それを聞き歌謡と言います。以上でございます。